はい、ヒッポパンダカルチャーバーカゲンということで再びよろしくお願いします。よろしくお願いします。で、今日ちょっと何話でいく？今日はそうだね、今日はさ、俺最近ちょっと相談されたことがあって、はいはい、ちょっと若いラッパーとかアーティストの子たちなんだけど、うん、なんかやっぱり若い子たちなりにやっぱ今やっぱ夢を追いかけてアーティストでやっていきたい、はいはい、っていう夢があって、でもなおかつやっぱり生活しないといけないから、まあそれぞれバイトしなきゃいけない。まあそうだよね。ってなった時に、うん、やっぱりやりたいことに対しての時間も、ね、投資したいんだけれど、なかなかそれもできずに、はいはいはい、大したすごいでかいお金がもらえるわけでもなく、うん、でそういう状態で夢に どういうふうに、まあ、夢に向かっていったらいいんですかみたいな質問されたことがあって。なるほどね。でフォード君なんかさ、ほらアーティストやってたり、やったりとかさ、うん、あと、まあ、ビートメイキングもそうだし、はいはいはい、まあ、DJ もそうだしさ、うん、結構やっぱこの YouTube もそうだけど、まあ、音楽全般やってきてさ、やっぱ自分でこうセルフプロデュースじゃないけど、はいはいはい、全てこうやって自分でこうカメラだったり編集だったり、うん、今いろいろやってきてるわけ。まあそうね、うん、そうそうそう。だからなんかフォード君に聞いたら、そういうなんか若い子たちでもさ、うん、まあ、こういう風にやってった方がいいんじゃないかとかさ、はいはいはい、そうそうそう、まあ、音楽目指してる人に対してね、うんうん、そうそうそう、なるほどなるほど、そう、まあ、よくさ言われてるのは、まあ、うん、例えば、まあ、俺もそうだったけど、はい、まあ、DJ しながら、うん、普通のバイトをするわけじゃん。例えば俺だったら、まあ、肉体労働とかさ。肉体労働してたんだっけ？もうしてた時もあって、もう引っ越し屋でやってたこともあったし。引っ越し屋やってたんだ。そうそうそう。だけど今思うと俺あんまり意味なかったなって思うのは、別に引っ越し屋って別にその俺はもう本当に体を動かす方だけだったから、うん、マネージメントの方でもやったことないし、全く音楽には関係ないんだよね。まあそうだよね。そう、それに対してすごい時間を使ってたわけだから、まあ結構無駄だったなっていうのはあるんだけど。まあでも、うん、まあ、とりあえず若くてまだそのできる、自分に提供できるスキルがあまりない場合は、もうまあある程度時間投下してバイトしながら音楽やるしかないんじゃないかなっていうには俺は思うんだけど、はいはいはい、でもその音楽をやっていくにあたって、うん、まあ、どういう風にやってるかっていう話なんだよね。はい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 、でなんか結構俺とかは、うん、まあ結構そのみんなから見たら謎だとは思うんだよね。はいはいはい、謎だと思うわけ。こいつどう生きてるのか、こいつどういう風に生きてるのかっていうのね。このバカみたいな。そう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 。でまあブーンはそれを知ってるじゃない。俺は知ってるね。で別にそのもちろんその悪いこともしてないですし、うんうん、そうだね、まあまあそのいろいろあるんだけど、うん、じゃあどうやってやってるかっていうのをちょっとブレイクダウンしたら少しヒントになるんじゃないかな。確かに。っていうところ。それ聞いてね、聞きたいですね。でまずね、一つは英語関、うん、一つはっていうか、まあ、メインで英語関係の仕事をしていると、はいはい、でその英語関係の仕事って、まあ、何個かこう部類があるんだけど、うん、会社から業務委託を受けてるものと自分の会社でやってるものと両方ありますと、はいはい、うん、でじゃあなんで俺英語喋れるかっていうのは、うん、そもそもなんでって言ったらさ、例えばもしこれがね、うん、俺がインターナショナルスクール出身でみたいな、昔から親に英語の教育受けてましたとかだったら、うんうん、ちょっとこうなんていうの、持って生まれたものが強いよね。それはそうだね。だけど実際にはそうではないんですよ。そうだね。俺がまあその自分でアメリカに行ってゼロからアメリカに住み出した時からが英語の全部のスタートなんだよね。うん、そうだね。そう。でもじゃあなんでアメリカ行ったのって言ったら当然音楽です。そう、ヒップホップやってたから。そうだね。そうなん。だから今やってることの全てがつながってるっていうことなんだよね。うんうん、でもう一つ、まあ、例で言うとその英語でね、うん、やってきた中で、うん、今俺が一番やっぱりこう単価高くというか、はい、まあまあ受けれる仕事って、うん、例えばこう海外の、はいはい、まあアーティストを招くイベントがあって、うんうん、まあアテンド通訳とかもそうなんだけど、はいはい、それ以外にこう契約書を巻いたりする作業っていうのがあるんですよ。なるほどね。でその契約書を、うんうん、巻くのをやったりとかしてんだけど、うんうん、これもじゃあなんでこんなことできるのかって言ったら、はい、めちゃくちゃエリートでさ、うん、なんかこうそういった外資系にずっといましたとかでできるわけじゃなくって、はい、普通に俺って、うん、まあ、知ってると思うけどアメリカ行った時は、うん、そういうこうアーティストとさ、まあ、自分でこうプロジェクト組んで、はいはい、契約書を、まあ、テンプレがあるんだけどそれを改造して結構時間かけて作って、うん、はいはい、それをハローサインっていう、まあ、要はデジタルの署名みたいなのが、うんうん、あるんだけど、そういうのを送ってやったりとか、はいはい、あとはビザ関係の時でも結構難しい書類とかを、はいはい、まあまあ頑張って翻訳したりとかしてたわけ、うん、自分で。それはなぜかというと金がないから自分でやるしかなかった。そう、はいはいはい、まあ別に頼もうとも頼めたけど、うん、でもまあやってやったわけよ。そうそうそう、うんうん、
で俺あの留学の時もエージェントも使ってないから、うんうん、でなのでそのスキルってさ、うん、まあ、普通に日本に帰ってきて英語で契約書をある程度巻いて交渉できますって言ったらまあまあなそのいやすごいと思うよスキルなのよ、うん、そうそうそう、もう俺絶対できないもんそう、うんうん、でまあでもやろうと思えば多分できると思うけど、うん、俺だったら外注しちゃうっすもんそうその時できなかったらねそうそうそうお金さえあったら、はい、ちょっと外注ってなっちゃうねであとはなんかまあ俺正直言うとそっちはやらないけど、うん、まあちょっとあんまりあのまあまあ自分の単価に合わないからやらないけど、うんうん、でも俺知ってると思うけど、まあ、フライヤーとかも、はいはい、まあ、昔からまあ金もなかった時に、そうだよね、自分で作ってたから、まあ、アドビーとかのソフトっていうのは、うんうん、まあ、全部完璧にではないけど、うん、ざっくり手足みたいな感じで動くわけよ。フォトショップ、イラストレーターとか、うんうん、まあ、プレミアとかね、はい、これはもう YouTube で本来外注しなきゃなんないものを、まあ、全部自分である程度のことができるっていうことなんだよね。まあ、つまり何が言いたいかというと、うん、あの全て今自分がこうやって、うん、ある程度お金にできることっていうのは、うん、音楽をやってたことからスタートしてるってこと。なるほどね。そう、なるほど。でこれが例えば俺がそういうことを全部外注して、例えば俺バイトしますと、うん、ね、若い時バイトします、はい、ね、じゃあ分かんないけど何でもいいけど20万稼ぎます、はいはい、ね、20万稼いでそれを例えばこう飲み代とかに使ったりとかして遊んで、うん、であの何普通にこうそういう制作物とかさ、もう外部 あのお金払って5万円とかでさ、はいはい、頼んでね、頼んで、うんうん、デザイナーに頼んでとかってやってたら、まあ、こうはならない。で俺だったらその5万円でソフトを買って自分で編集したり、ね、編集したりとかそういうことをやるわけよ。なるほど。でそれを積み、あの若い時から積み重ねで、そもそも俺ほら、一番最初ラッパーの時はもう19の時に、まあ、最初にイベントやったの16歳だし、はいはいはい、最初にレコードレーベルみたいなのを、まあ、それは法人じゃないけどね、はいはい、もちろん法人じゃないけど一応団体として立ち上げるのが19ぐらいの時で、うん、なるほどね、でその20歳ぐらいの時にはもうすでにこうタワレコとか HMV とか資料を作って置いてくださいっていうふうに回ったりとかしてたわけよ、はいはいはい、うん、だから俺が音楽活動の中でやってきたことが、まあ、一般社会でいうと例えばこう、まあ、今ちょっとそういう、 こう営業関係のも、ね、英語系の英語関係も、はいはい、営業関係もやってるんだけど、その時に営業やったことありますかって言われて、うん、でもあナイスみたいな、まあ、営業としての業務経験、うん、ね、でも別にできますってなるそう、まあ一緒だもんねやってることはね。そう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 、だから俺の友達とかがあのそれを見た時にね言ってたのが、うん、いやていうかそもそもフォードさんあのニューヨークで普通にそこら辺のバー入ってって、うん、俺に DJ やらせてくれとかって言ってて、あれ営業超難しい営業活動をやってましたよ、うん、みたいな話をしてて、うん、まあ別にそれは俺の自慢とかじゃなくて、うん、俺が言いたいのはその夢があって現実があって、うん、それに対してくっきり分けるんじゃなくてグラデーションを作っていくっていうのが大事かなと思って、うん、で長くやっていくと例えばフォトショップとかイラレとかも、ああ自分でやるよりもデザイナーの方がクオリティ高いなと思うんだけど、うん、俺それ15年以上ぐらい、まあもっとか20年ぐらいやってるから、うん、ちょこちょこやり続けるとまあまあな好きとこまでいっちゃうわけよ、うん、レベルね、そうレベルにいっちゃう、はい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 、そうだからまあ何か言ったかっていうと、うん、まあしっかりこう音楽の方でも一生懸命いろいろ自分でね企画立てたりとか、うん、まあデザインを全部自分でやる必要もないけど、はい、まあそういったこう世の中に対して役立つようなスキルを音楽をやることによって磨いておくっていうのは大事なの。まあ一つ重要かっていうことですね。そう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 。なるほどなるほど。だけどいつまでもこうねその自分のこのショーオフのそのだけやって、うん、まあラッパルはみたいなやってであとはバイトしてるっていう感じだと、うん、そのラッパーもなくなった時にもうバイトしか残らないってことは職歴がなくて就職できない、まあそれが30、40になったらねっていうことになる、まあ普通のおっさんになっちゃう、普通のおっさんになっちゃうっていうそういうことだよね。うーん、これは由々しき問題だと思うけど、うん、まあそれならないようにじゃあ若い子たちに言うのはなるべく例えばアーティストだったアーティストでなるべく自分のことを、まあプロジェクトだったり、うん、イベントだったら、まあ、人をこう雇ったりとかさするのもやっぱりねえな、あの外注するんじゃなくて自分で、まあ、お金と、まあ、その労力を投資して、うん、まあ、音楽に関連することはね、うん、でそれを やることによって、まあ、将来役立つんじゃないかってことですね。そう、それもそうだし今ね多分ストリートカルチャー関連で、うん、俺らぐらいの40代とかで、うんうん、そういう、まあ、
なんていうかな、めちゃくちゃ有名で成功したわけじゃないけど全然食えてるって人っているじゃない、うん、いるね。そういう人っていうのはそういうグラデーションを作ってったんだよ大体ね。そう、はいはいはい。だから俺とかも多分まあそのまあ周りから見たら、うん、何やってんだろうとかまあね、なるよね。そうっていうなると思うけど、まあ、グラデーションさえ作っとけば、うん、こういろんなとこでこう価値をあの出していけるから、はいはいはい、っていうのはあると思うだし、例えば、まあ、俺とかも結構長いから、うんうん、そのまあまあ、例えば普通の会社のから業務委託受けてさ、うんね、例えば誰かこう MC バトル系のとかさ、うんうん、ゲスト呼びたいですとか、はいはい、アーティスト系のゲスト呼びたいですとか、うん、ワンチャン知ってる人を紹介できたりとかも知るわけ、はいはいはい、うん、それもグラデーションのうちだよね。そうで俺はなんかそのあのまあ俺がさ例えば海外を進出する人のコンサル、この間のあの、うん、ハイコンテクストローコンテクストもそうだけど、うん、みたいなのをやっててさ、はいはい、でもそういうところに来てくれるあの人とかって、まあ、しっかりとこうサラリーマンとしてある程度のこうキャリア積んで、うん、そこから独立する人とかが来るわけじゃん。そうだね。まあそのいわゆるこう俺がストリートで学んできたこととか、まあ、ストリートってのはそういう悪いとか意味じゃなくてね、うん、そういうヒップホップとかストリートをニューヨークから学んだことをこうある程度そういったビジネス現実社会に、持ち込んで落とし込めてる、そう落とし込んでそれを教えていくっていうのは、まあ、非常に夢がある仕事なんじゃないかな。そうだね。そうだからよく言ってるのがなんその海外進出コンサルの時に言うのが、うん、為替ってあるじゃんって、うん、為替ね、為替ってみんなにとってはうわ145円になった130円になったとかって話じゃない。そうだね。でも俺たちにとってはちょっと違って、うん、俺が、アメリカでこうちょっとこう DJ やってた時に、うん、後ろにいた、まあ、メキシカンのとかグアテマラとかから来たさ、はいはい、まあそのまあそういうキッチンで働いてるやつらがね、はい、半年働いたら自国に家が建つ、うん、そういう話を聞きますよね。そういうそれが本物本当の為替っていうものなんだわかる確かに、うん、つまりドルでこう例えばそのそいつらのグアテマラとかメキシコの田舎の方に持ち帰ったら、うん、めっちゃ価値あるから、そうもう多分50万とか100万とかで家が建つんだよ。はいはいはい、はい、そう、それが為替ってもんなのよ。なるほどね。だからよくアフリカの家賃5万円こんな広いとかって言うけど、いやその人たちにとっての5万円は別に安くねえからみたいな。そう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 、そうなんだよ。確かに、うん、ちょっとごめんなさい話はずれてしまったんですけど、はい、まあそうだね、まあ俺がアドバイスできるのは、まあ、まず若いうちはですね、うん、まあまあある程度バイトしながら音楽やると。でも音楽をどんな風にやっていくかによって将来的にその音楽の方で、磨いたスキルを生かしてある程度のとこまでは長くやったらいけるんじゃないかなっていうのが、うんうんうん、まあ俺からのアドバイスかなと思いますね、はいはい、それめっちゃいいことだと思います。あともう一つはまためっちゃリアルな話になるんだけど、はいはい、そうじゃなくてこう、まあ、いわゆるその音楽やったけど音楽以外のことがそこまで、まあ一般社会における価値があることができないっていうパターンってあるじゃない、うん、あるね。あるっていうかそっちの方が多い。まあまあほとんど、うん、だけどそれがねなんかその今ってさ、うん、これはもうディスじゃないしもし当てはまる人いたらねその傷つかないでほしいんだけど、うん、今ってさ昔スチャダラパーの歌詞でね、うん、喜怒哀楽っていう歌の中でね、はい、25までに物にならなかったら田舎帰る約束だったんだみたいな歌詞があるのね、はいはい、うんうん、知らないと思うけど、うん、で、それあるんだけど昔って俺らのガキの頃は25過ぎて夢を追いかけてたらちょっとやべえ、はいはいはい、30過ぎて夢を追いかけてるのはかなりやべえっていう風に言われてた、うん、でも俺もそんな感じの頭でした。そうでしょ、うん、でも今の子たちって30過ぎてから例えばまあダメって言ったわけじゃない、うん、ダメって言ったわけじゃないけどラップこれからやってみたいんですよとか歌挑戦したいんですよって言う人とかって結構いる。バンドとかでもいるね、ね、新しい夢を追いかける、うん、でこれは今の時代に合ってると思うし全然いい、うん、全然いいけれども俺自身が身をもって分かってるけど、うん、はいはい、ね、そっから例えば微妙に食えてしまった場合そのそれでねそれでそうそれでね微妙に食えてしまった場合に、うん、40ぐらいになって立ち行かなくなった時にね、うん、仕事多分ないと思う。なるほど。仕事ないっていうのはあれ就職する仕事がないってこと、うんうん、まあ、俺自身がそうだった。俺は自分でもう作っちゃったから、はいはい、その仕事をね、うん、そういうことはできるけど社長になることはできるけど何歳でもね、はい、でも就職する場所はないと思う。ないよね、うん、だからそこをうまく考えていかなきゃなんない、うんうんうん、
30手前とかだったらあれだけど、例えば30から40まで音楽で食ってました、はいはい、ちょっと音楽が立ち行かなくなったってなった時に、うん、職歴が10年以上ない おっさんが誕生するわけじゃん、うん、でなん俺はもうまさにそれだったから。なるほど、うん、はいはいはい、そうだから受かんないと思う。でそれしかもそのスキルがないと、そう、はいはいはい、だからその時のことを考えて、あのしっかりと夢を追うんだったらそのヘッジ、夢に対するヘッジっていうのもしておかないとなんないなって俺は思った。なるほど。もっとこれちょっとさらに最後えぐい話みたいな感じであれなんですけど、はいはい、もっとあるあるで言うと、うん、一緒にやってたやつが、うん、実は親が金持ちだったってパターンでたまにあるの。だから例えばグループとかで、はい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 、なんか一緒にやってて、うん、いや俺たちなんもねえよなみたいな、俺は音楽しかないよねとかって言ってて、うん、こう30後半とか40ぐらいになって立ち行かなくなった時に、はいはい、いやもう俺無理だから親父の会社継ぐわみたいな、お前何みたいなそんな感じみたいな聞いてねえんだけどみたいなすげえすげえじゃんみたいな。そうでもあるあるなんだよこれ。そうなんで自分の身は自分で守ろうって、あの闇金牛島くんがね、はいはい、この世界では自分の身は自分で守れって言ってんだけど、自分の身は自分で守る、それに対して自分のヘッジっていうのはちゃんと自分でしておく、管理するね。そうで俺のおすすめとしては、まあ、若いうちはしっかり、まあ、ごめんね さっきの、 あの重複になるけど、はいはい、若いうちはしっかり時間投下してバリバリバイトもして、うん、バリバリ音楽活動すると、うん、でもその音楽活動する中でデザインだったりとか自分で企画組んだりとか、うん、そういう企画力っていうのを磨いてですね、はい、まあ、40とかになってまたこう一段落したらですね、そういうのを生かして自分で仕事していくっていうのが一番の、ここ重要だからねおすすめと、これが聞きたかった。大丈夫ですか、この感じで。大丈夫です。はい、じゃあ今日ここで終わりたいと思います。ありがとうございました。ありがとうございました。